皆さん、こんにちは。日本語ポッドキャストジャパミミです。今日も一緒に日本語の耳を鍛えましょう。今日のテーマ、何か日本らしい料理を取り上げようと思い、今回はたこ焼きについて話すことにしました。今日のエピソードのタイトルにもしているタコパという言葉。日本で生活したことがある人、日本人の友達がいる人なら一度は聞いたことがあるかもしれません。タコパ。これはたこ焼きパーティーの略です。実はちょうど先日我が家でもタコパをしたんです。私が今妊娠中であまり手の込んだ料理ができないということで、実家に帰った時に母と弟が中心になってタコパをやってくれたんです。こちらの写真はちょうど弟がたこ焼きを焼いてくれている時の写真です。タコパをするのが結構久しぶりですごく楽しかったので、今日のエピソードで皆さんにもいろいろ知ってもらえたらいいなと思ってテーマに選んでみました。今回はタコパとは何かというだけでなく、たこ焼きの歴史についてもご紹介したいと思います。それからたこ焼きは関西発祥なので、関西人にとってたこ焼きはどんな存在かということにも触れたいと思います。さらに最近の最新の進化したたこ焼きまでたっぷり語っていきたいと思います。日本語上級者の皆さん向けに少しテンポよくN1 から N2 ぐらいの語彙や文法も使っていきたいと思いますので、ぜひ最後までよろしくお願いします。それでは始めましょう。ジャパミニ。まず、タコパとは何か。タコパは友達や家族が集まって家でたこ焼きを作って食べるパーティーのことです。ポイントはお店に食べに行くのではなく家で作るというところ。テーブルの真ん中にたこ焼き器を置いて生地を流す人、具材を入れる人、ひっくり返す人といった感じで役割分担をしながらみんなでワイワイ作るのも楽しいし、たこ焼き作りにこだわりを持った人が高いクオリティを目指してたこ焼きを作るというのも一つの楽しみ方です。上手に丸く焼けても失敗してしまっても、それも含めて楽しいのがタコパのいいところかなと思います。タコパは人が集まっていろんな会話が生まれて仲が深まるイベントとも言えるでしょう。私の経験上、家族や友達と週末にやることもあったし、大学の新歓イベントとして開催するものというイメージも結構大きかったかなと思います。初めて会った人といきなりずっと話し続けるのが難しいと感じる人でも、このようなパーティーなら、たこ焼きの具材を準備したり、焼いたりしている過程の中で、新しい会話も生まれたりして、思ったより盛り上がって仲良くなれるということもあるようです。では、なぜ日本ではこんなにもたこ焼きが愛されているのでしょうか。その理由を知るには、たこ焼きの歴史を少し振り返る必要があります。諸説ありますが、たこ焼きが生まれたのは昭和初期の大阪だと言われています。
もともと大阪にはラジオ焼きやチョボ焼きと呼ばれる小麦粉を使った食べ物があったんですが、そこにタコを入れて丸い形にしたものが今のたこ焼きの原型になったと言われています。当時、他の海産物と比べてもタコは比較的安く栄養もあったので、おやつとしても軽い食事としても人々の生活に自然に入り込んでいったと考えられます。大阪の街角で気軽に買える食べ物としてたこ焼きは普及していったんです。ちなみに大阪といえばお好み焼きも有名かと思いますが、こちらの方が先に生まれたと言われています。お好み焼きの歴史は江戸から明治ぐらいの時代まで遡るそうです。お好み焼きに代表される粉物の文化が派生して生まれたのがたこ焼きということで、お好み焼きは先輩、たこ焼きは後輩だったんですね。というわけで、関西発祥のたこ焼きなんですが、この食文化にまつわる有名なフレーズがあります。それは、関西では一家に一台たこ焼き器というフレーズ。これは少し大げさな表現にも聞こえますが、あながち嘘でもありません。関西の家庭には本当にたこ焼き器があることが多いです。実際、私の実家にも今住んでいる家にもあります。関西人にとってたこ焼きは特別なご馳走というより、もっと日常的で幅広い世代に人気なんです。だから関西ではたこ焼き器を持っている家庭が多く、たこ焼き器も小さいものから大きいものまで様々です。関西ではたこ焼きは家で作るもの、関東ではたこ焼きはお店で買ってくるものと比較されることもあるほど、関西人にとって自分の家庭のたこ焼きの味というのは大事なものなんです。ちなみに、たこ焼きをめぐる関西と関東の論争というのがあるのを聞いたことがありますか？論点となっているのは、例えば、関西ではたこ焼きにキャベツを入れないけど、関東で入れるとか、関東生まれの銀だこというたこ焼きチェーン店の商品は、関西人にとってはたこ焼きじゃないとか。まあ、実際にこういう論争はあるみたいなんですが、我が家ではあんまり細かいことは気にしないで、好きな具材を入れて、たこ焼きを焼くこと自体を楽しむことに価値があると考えて、毎回たこパを楽しんでいます。そんなたこ焼きも年々進化を遂げているようです。まず、中に入れる具材のバリエーションが豊富になってきています。はじめはタコ一択だったはずなんですが、今ではチーズ、明太子、エビ、ソーセージ、キムチ、うずら卵など、タコ以外の具材を中に入れてタコパを楽しむ人も増えているんです。それもうたこ焼きじゃないやんと関西弁で言われそうですが、それもまた今のたこ焼きの形なんです。さらに中の具材だけではなく、上にかけるソースの方も進化を遂げています。たこ焼きといえば茶色いソースを思い出す人が多いと思うんですが、
最近ではソース以外の味も人気で、だし醤油、塩、マヨネーズ、ポン酢、ごま油などをかけるスタイルもあれば、生地自体にしっかりだしの味をつけて、ソースなしで食べるというスタイルも確立されてきています。私が以前大阪で食べたもので美味しかったなぁと思い出すのは、生地に出汁の味がしっかりついているタイプのたこ焼きにネギとマヨネーズをトッピングしたものでした。また他のお店では大根おろしとポン酢をかけて食べるというのもあって気に入りました。先日我が家でタコパをした時もこの食べ方を真似してみたんですが、とってもさっぱり食べられるので、いろんな年代の方におすすめだなと思いました。あと、たこ焼きのお店の業態も様々で、屋台っぽい感じのお店から、たこ焼きをメインに出している居酒屋、ワインとたこ焼きを組み合わせた高級店など、その幅をぐっと広げています。これはたこ焼きを単なる粉物ではなく、一つの料理として楽しむ感覚が強くなってきている証拠かもしれません。最新のたこ焼きについて興味のある人は、ネットでたこ焼きアレンジレシピというのも検索してみてください。家で焼いたたこ焼きやスーパーで売っている冷凍たこ焼きを使ったレシピが見つかると思います。だしのスープに入れて食べたり、お鍋の具にしたりするレシピを見かけたことがあります。あと、ホットドッグのようにパンに挟んだり、だし巻き卵の中に入れたり、グラタンのようにチーズをかけてオーブンで焼いたりする人もいるそうです。私はまだこのようなアレンジはしたことないんですが、今度やってみようかなと思っています。皆さんももっと最新のたこ焼きの楽しみ方を知っていたら、ぜひ教えてくださいね。ジャパミニ。それでは今日のポッドキャストはここまでです。今日はたこ焼きをテーマにお話ししました。この前食べたばかりなのに、この動画を作っていたら、またたこ焼きが食べたくなってきました。皆さんもぜひ日本のいろいろなたこ焼き屋さんを巡ったり、自分で作ったりしてみてくださいね。ではまた来週、次のエピソードでお会いしましょう。ありがとうございました。